みなさん、こんにちは、ニニケです。こんにちは、柏に住んでいる外国人サポーです。今天我们将在主场迎战东京威尔迪。柏レイソルがホームで東京ウェルディと対戦します。柏レイソルにとって残留争いを避けるために、勝ち点が欲しい一戦です。一方、東京ウェルディも上位進出を目指しており、熱い戦いが予想されます。サポの応援が選手たちの力になることを期待しています。東京ウェルディは1969年に設立された東京を拠点とするサッカークラブです。1993年と1994年には J リーグの初代チャンピオンに輝き、天皇杯や J リーグカップも複数回制覇しています。最近近年は J2 リーグで戦っていますが、 J1 復帰してきました。伝統的な緑のユニフォームが特徴です。こんにちは。こんにちは。今日はどこから来ましたか？今日は板橋から。東京から。東京から板橋から来ました、はい、お疲れ様です。お疲れ様です。こんにちは。こんにちは。今日はどこから来ましたか？東京の町田ってところから来ました。 ありがとうございます。今日はどこから来ましたか？横浜。あ、横浜。はい、横浜です。ありがとうございます。板橋台は初めてですか？いや、自分は何回か、僕は初めてです。初めて。お楽しみください。板橋台はどうですか？いや、選手の距離近くて見やすいですね、うん、ありがとうございます。かっこいいですね、スタジアムが。スタジアムかっこいいですね、うん、ありがとうございます。柏のスタジアムは初めてですか？はい、初めてです。お楽しみください。板橋台は初めてですか？はい、初めてです。お楽しみください。今日の試合で注目の選手は誰ですか？やっぱ山見選手ですかね。はい、マテウス選手ですかね。ありがとうございますレイソルを注目している選手はいますか？小山選手ぐらいですかね。 ありがとうございます。注目、斉藤光介。はい、あとお姉さんは注目している選手は誰ですか？森田光輝。はい、ありがとうございます。柏はレイソルを注目している選手いますか？細谷真央選手。ありがとうございます。お姉さんは？同じです。ありがとうございます。今日の試合で注目の選手は誰ですか？ベルディでいいです。大丈夫です。森田選手。はい、同じですか？じゃあ同じです。柏はレイソルの注目している選手はいますか？細谷。ありがとうございますあと今日の勝敗予想はどうですか？3-0 ベルディで4-0 ベルディでありがとうございます。ゴール選手は？ゴール選手は、山見選手、あと、木村雄大選手と林のヘディングではお願いします、はい、今日の勝敗予想はどうですか？ベルディが勝ちます。スコアは？スコアは 2-0 で、はい、直伝の選手は山見大人選手と、木村雄大選手で、はい、お姉さんはどうですか？同じですありがとうございます。勝敗予想はどうですか？どうしよう勝利を。スコアは？スコアどんどん1-0 とか2-0。 1-0。 ありがとうございます決めた選手は誰ですか？誰だろう木村。はい、ありがとうございます、はい、今日は柏レイソルの有名人ポンさん、こんにちは。はい、こんにちはこんにちは。お友達のももちゃんです。ももちゃん、こんにちは。今日もよろしくお願いします。今日の注目している選手は誰ですか？注目、今日誰だろうね。でも今日スタメンに抜擢された野田ちゃん、野田ちゃんと、あとは宇野木のドリブルにもちょっと期待したいですね。はい、ありがとうございます。もも、今日は誰が好きですか？古賀がレッドカード前受けて。そうですよね。
今日は出れないから、うん、宇野木に期待したいと思います。手取ってもらおうか。ありがとうございます。勝敗予想はどうですか？勝敗予想ね、この間広島に0対2で完封で負けちゃったので、まあヴェルディにちょっと八つ当たりじゃないですけど完封返しで2対0で勝ってほしいなって思ってます。はい、決めた選手はやっぱり宇野木にやっぱ点取ってほしいなっていうのがあって、まああと一人は真央かな、真央か個人的に小山津、ちょっと今シーズン初ゴール期待してます。ありがとうございます。ももちゃんはどうですか？勝敗予想。勝敗予想は2対1で2対1レイソルが、得点の選手は誰ですか？細谷、真央ね、宇野木、ありがとうございます。今日は宇野木が取ります。はい、ぜひ。あと新しい質問があります。はい、例えばイギリスのビッグ4という話がありますが、J リーグといえばビッグ4のチームはどのチームと思いますか？またまちょっと難しい質問が来たけどな、そうだな、レイソル抜きで言うと、やっぱり鹿島とかガンバ、まあ、あと浦和とか、まあ、ちょっと個人的に三強かなって思ってるんですけど、あと1個か、どこだろうな、でもやっぱマリノスとかですかね。あ、そうですよね、やっぱオリジナル10とかの、4チームかなっていうイメージです。はい、はい、ありがとうございます。モーションはビッグ4 してますか？強いの、強いの強豪4チームみたいな、対戦してて嫌だなっていう。やっぱ広島、あ、強かったからな。この間やられたからな。大変ですね。同感です。はい、せーの、ヴェルディ頑張れ。今回は勝ちます。対戦よろしくお願いします。せーの、頑張れ。レイソル勝つぞ。今日こそ勝つぞ。
Thank you.
今日の試合は終了しました。今日の前半はとてもいい展開でしたね。でも最終的にレソロは負けちゃったんですね。相手の背番号20番と11番の選手はとても素晴らしいと思いますね、強かったですね。相手のスルーパースが非常に効果的でしたね。守備面もしっかりしていて、レソロにはほとんどチャンスを与えてませんでした。これからの対戦する相手はどんどん強くなります。現在の状況はちょっと厳しいと思います。もし何か変化を起こさなければ降格圏に落ちる可能性も高いですね。サポートして応援だけ頑張りましょう。次のジュビロ戦は勝ち点3を取るチャンスです。頑張ります。